すごい綺麗な空と波音。今日の白浜はとってもいい感じですよ。ということで、花歌ハミングバード佐世保市は白浜海水浴場の様子をちょっと撮っていますよ。ね、皆さんもお近くでしたらまだ今からの時間も大丈夫かも。ぜひいらしてください。今日の雲はとってもたくさんあるけど綺麗です。それでは夕暮れの白浜海水浴場からでした。花歌ハミングバード。